本日もインスタグラムでいただいた質問に答えていこうと思います。22歳です。継続的に吹き続ければ30歳までにハイアマチュアくらいにはなれますか、という質問です。ハイアマチュアがよくわかんないんですけど、続けることが一番大事だと思います。私はクイーンズカレッジに入って25歳からベースを始めて、28歳で修士に入ってきた友達とか知ってます。海外生活してる中で落ち込んだり嫌なことあったらどう対処しますか？嫌なことはないです。ニューヨーク最高、楽しい。なわけないだろなわけないですよね。ほんと質問くれた方も今オーストラリアでワーホリしてるんですけど、いや本当に大変だと思います。やっぱ慣れない生活の中で本当に辛いこともたくさんあると思うんですけど、そういう時こそやっぱり日本にいる家族や友達に頼ったり、話聞いてもらったり、あとこっちで友達作って頼ったりするっていうのは本当に心の支えになると思うので、人を頼りましょう。美味しいもの食べたりお話ししたりね。はい、最近元気ですか？みたいな通りです。高校生時代は1日どれくらいサックスを練習していましたか？私はいわゆる受験組ではなかったので、当てられる時間は全部サックスを吹いてました。朝は1時間早く家を出て公園に行って朝練して、学校行って昼休みまた練習して、放課後もずっと練習するっていう感じで、まあ、6、7時間はやってたんじゃないかなって感じですね。毎朝その公園を散歩してる老夫婦と仲良くなって、おせんべいとかクッキーとかもらってました一回ドラゴンフルーツをもらったこともあります。日本のミュージシャンとアメリカのミュージシャンの違いは、こっち来て思ったのが層が広いということですね。本当ジャズって一口に言ってもいろんな種類のジャズがあるわけなんですけども、それぞれのジャンル、それぞれのジャズのそのジャンルの中でも、こう体感的にその10倍ぐらい、日本の10倍ぐらい多いミュージシャンがいるような気がします。人数も多くて層が厚いです。まああとはやっぱりいろんな国から集まってきてるので、それこそタンゴとジャズを融合させたも音楽をやってる人とか、自分の音楽のルーツとジャズを混ぜて演奏してる人もたくさんいます。ニューヨークならではですね。皆様質問ください。本当にありがとうございます。また次回お会いしましょう。じゃあねー。